Welcome to 沖縄。メンソーレ沖縄。はいさーい。ぐすーよーちゅうがらびら。今日の沖縄の気温は、ぽかぽか陽気ではありません。が、久しぶりに青空が広がってきました。今日の沖縄は、ただいま23度。ちょっと半袖ではひんやりって感じがしますね。皆さん、何の苗だかわかりますでしょうか？この映像でわかった方は、ゴーヤー上宮ですね。ゴーヤーの苗。ゴーヤー、私も先にですね、ゴーヤーの種からと、あと、苗と、あと、先に植えたんですけどね、これは、中山で、この近くで、ゴーヤーを専門に作ってる農家の方から、継ぎ木の仕方を、教わりました。ゴーヤーの継ぎ木です。今んとこ、継ぎ木する場所は、ちょっと、やる動画は撮ってないんですけどね、ゴーヤーの継ぎ木のコツが分かりました。教わりました。こんな感じで次は、トマトも、イエロートマト、赤いミニトマト、そんな感じで継ぎ木をしようと、思います。さあ、ゴーヤーの苗も先に植えたんですけどね、これはカボチャに、ゴーヤーの苗を、カボチャに継ぎ木してます。なぜカボチャかというと、やっぱりゴーヤーも病気をしやすいようで、種から植えるのと、やっぱり継ぎ木で、スイカと同じように、継ぎ木した方がいいようなんですよね。シークワーサーの継ぎ木の仕方は、教わったんで、継ぎ木に興味がある方、継ぎ木の仕方、みかんで検索すると、人気動画が出てきます。いよいよトマトも継ぎ木したいなと思います。トマトも継ぎ木をしようと思ってですね、あ、ニラです。ニラも畑に植える準備をしながら、まだそのまま植えてないから、ニラを植える場所も、ちゃんと確保していたんですけどね、まだ今本当に畑仕事ができなくて、少しストレスが溜まってます。ここはトマトの継ぎ木ではなくて挿し木。継ぎ木ではなくて挿し木でやったんですけどね、もう実が、トマトの実がついちゃって、もう管理不足でーす。トマトに挿し木したトマトから実がついてしまいました。もう少し大きくしてから、実をつけさそうと思ったんですけどね、挿し木で実がつくまでになりました。挿し木だけど花がもう、これもう完全に成功ですね。今日のトマトたちはどんな感じか、ちょっと紹介したいと思います。ミニトマトしか映してないですけど、大玉のトマト、桃太郎も元気よく、病気もせずに成長してます。この辺も、元気よく成長してます。は中玉のトマト。中玉のトマトも元気に成長してますね。あと10日ぐらいしたらいい感じに成長します。ここにもトマト。いい感じでなってますね。うわあ、傷もなく、チラカギに実ってきてます。綺麗に実ってます。うわあ、これ、剪定してないから。うわあ、こっちも。うわあ、こっちも。なんかすごい。ああ、ここも。もういっぱい。いっぱい。あ、かわいいトマト。かわいいトマト。ああ、こっちも。こら、美味しそうだな。で、ここはイエロートマトです。毎日収穫するのが楽しみです。おい、お前たち、帰ってきたよ。
トマトが、ああ、いい光が上がった。ああ、あそこに熟してるトマト取らないともう鳥に食べられてしまう。ああ、こっちもそうだ。こっちももうイエロートマト。わあ、あちこちに。わあ、すごいでしょ。鈴なりになってるトマトもあるんですよね。鈴なりで、これは鈴なりじゃないな。これも鈴なり。どっかに鈴なりのトマト、これ、後でインスタ映えするから、撮ろうと思っていたのが、どこだったかな。やっぱり実のつく野菜は、楽しみですね。もうちょっとですね、畑仕事ができないのが今ちょっとストレスですけど、ほら、桃もいい感じで、で、これから桃が熟したら、すももの苗も、増やすようです。ここはかぼちゃ。かぼちゃの苗2本しか植えてないんですけどね、こんなに広がってしまって、サニーレタスの場所まで、陣地まで占領してますね。かぼちゃも時々ひっくり返して、かぼちゃも時々ひっくり返して 太陽の光をいっぱい浴びるように。ここから、どこだろう、さっき熟してるトマトがあったのに、真っ赤に熟してるトマトがあったのに、どこだろう。うわー、こっちもそうだ。ああ、こっちも収穫しないとまた鳥にやられちゃう。どこだ、どこだ。さっき真っ赤に熟して落ちそうなトマト、あったあった、あったあった。この辺はこれからどんどん実が実りますね。わあ、この辺もそう。ここだ。ここ。ああ、落ちた。やばい。ハスミ持ってこなかった。こんな感じでもう完熟してます。完熟トマト。今日もまたトマトを食べないといけないですね。奥にもある。見えるかな、奥にも。完熟してる。ああ、ここのトマト、おお、いい感じに成長してる。おお、ここも。ということで、楽しみは、トマトを毎日食べるよりも、収穫するというか、こうやって成長を見るのが一番楽しいかもしれません。ということで、今日の沖縄はこんな感じで、久しぶりにいい天気になりました。で、これから沖縄ユンタク放送、できるだけだいぶ慣れしようと思ってですね、生放送で、そんな感じで紹介したいと思います。農家の人たちも仕事終わって家路にたどり着きますね。では取れたてのトマトを試食したいと思います。甘い。やっぱり基軸させた方が美味しいですね。今度トマトの食べ放題を企画したいと思います。はいさーい。上から読んでも下から読んでもトマト。トマト、どんどん実が
着きました。花がサパーッと咲いて、その後に実がついてきてます。鈴なりのトマト、鈴なりのこれすごいな。何個実ってるんだろう。2、4、6、8、わあすごい、13個ぐらい実ってるのかな。鈴なりすごいいい感じ、豊作です。毎日撮影してるから、写真、天気のいい日は朝散歩で撮影してるから、野菜も果物も愛情を注いだらちゃんと応えてくれるよって言ってましたけど、本当に今それを実感してます。